こちらでは、笑うセールスマンのトラウマシーンをランキング形式で紹介します。それではランキング10位から発表です。ランキング10位は、54話、椅子男の電話のシーンです。家族に寝床を占領されてしまい、仕方なく会社の椅子で寝ようとする安楽。そこにモグロが、あなたを椅子で眠れるようにしてあげますと言いドーンします。翌朝、妻から電話がかかってきて受話器を取る安楽。そして、ぐっすりと眠れたよと話しますが、なんと、安楽自身が椅子となっているのでした。実は、モグロとの約束を破ったわけでもなく、何も悪いこともしていないのにドーンされてバッドエンドとなった超珍しい回で、故に後味の悪さもトップクラスです。また、似たようなトラウマシーンには、42話、フクロウの目のフクロウ男。69話、ガラス越しの愛の亀男。102話、スタミナだけのキノコ男。110話、ドリンクバーの高麗人参男が挙げられます。ランキング9位は、58話、ジガジさんの耳そぎのシーンです。ゴッホに心酔する画家の伴安典は、モグロにあなたもゴッホのようになるのですとドーンされたことで、洗脳状態に陥ってしまいます。そして伴は、ゴッホと同じように自分の耳を切り落としてしまいます。耳を削いだ後も取り憑かれたように自画像を描き続けるのでした。また、似たようなトラウマシーンとして16話、キルで、友人の方をカミソリで切ってしまうシーン。88話、小指の小寄りで指輪が閉まって小指がぶっ飛ぶシーンがあります。ランキング8位は、1話、頼もしい顔の授乳のシーンです。周りから頼りにされることに強いストレスを感じ、限界に達した頼も。モグロは、そんな頼もがたっぷりと甘えられるであろう人物を紹介するのでした。そして夫が帰ってこないと心配する妻と子供を、頼もの元へと案内するモグロ。古びたアパートの扉を開けると、そこには、巨漢の女性の乳房を赤ちゃんのように吸って甘えている頼もの姿があるのでした。第1話から多くの人に衝撃を与えたラストですが、実は後日談として、タノモはあの巨漢の女性と再婚し、幸せに暮らしていることが明らかになります。ランキング7位は、53話、老眼弱体のバスルームのシーンです。モグロからもらった特製の鉄アレイで筋トレに励むと、70代とは思えないほど、筋肉隆々な体つきになる出雲。肉体に磨きがかかると女遊びも盛んになる出雲ですが、鉄アレイの反動は突然やってくるのでした。シャワーを浴びる出雲の姿を見て女は驚きます。そこには異常なほど筋肉が肥大している出雲がいました。しかしその顔は急激に老化していっているのでした。ランキング6位は、103話、長距離通勤のロッカーのシーンです。平日のみという条件付きで、会社の近くのマンションをモグロから借りていた永井。しかし祭日にそのマンションを訪れてしまい、ドーンされてしまうのでした。場面は会社に変わり、永井のロッカーから異臭が立ち込め、アリも群がっているのでした。そしてロッカーを開けてみると、中にはミイラ化した永井の姿があるのでした。顔がドアップになって、アリが張っている描写が妙にリアルで、鳥肌が立ってしまいます。ランキング5位は、63話、思い出酒場の悦子のシーンです。モグロに大正ロマンあふれるお店を紹介してもらった住太郎は、そこで働くホステスの悦子に恋してしまいます。悦子目当てで何度もお店に通うも、ある日突然とお店が消えてしまい、住太郎はモグロにお願いして、もう一度お店に連れて行ってもらいます。しかしお店はボロボロになっており、その中にポツンと悦子が立っているのでした。嬉しくなって悦子に近づく住太郎ですが、異変に気がつきます。そして、お待ちしておりました、ずっとという悦子。次の瞬間、宇治が湧き白骨化している悦子の姿が現れるのでした。ランキング4位は、43話、若さ自慢のクラブのシーンです。
50歳の若さは念じることで若返る人形をもぐろからもらい、急激に若返ります。そして若さは愛人を作り、一緒にクラブで踊るのでした。しかし激しい踊りになると途端に息切れを起こし、顔もやつれてついには倒れ込んでしまいます。そして俺は若いんだという叫びとともに顔を上げると、そこには老人となった若さがいるのでした。さらにそこから謎の実写映像が映し出されます。動画だとこの顔がぐにゃぐにゃと揺れてマジでキモいので、本編をご覧になってみてほしいです。ランキング3位は、47は月夜のオーキッドの天ぷらのシーンです。カトレアの鉢植えをマグロからプレゼントされ、たっぷりと愛情を注いで大切に育てるコマタ。しかしコマタの妻はカトレアを見て不気味に笑うのでした。そして夕食に天ぷらが出され、美味しく食べるコマタ。すると妻は、それなんだかわかります、あなたの大好きなものですよ、というのでした。影が濃かった顔で淡々と話しかけるシーンは、他のトラウマシーンとは一線を画す怖さがあります。ランキング2位は、111は男運のエレベーターのシーンです。男運の上がるスカーフをもぐろにもらった OL のノリエ。しかしデート中はスカーフを外さないように途中告を受けます。そしてスカーフの効果で取引先の社長の御曹司と恋仲になることができますが、デート中にネックレスをプレゼントされスカーフを外してしまいます。約束を破ったノリエはモグロのドーンでエレベーターの扉に突き飛ばされ、そしてネックレスがエレベーターに引っかかり首が締まってしまうのでした。ネックレスが首に食い込む描写、キーキーと首を締め付ける音、1階と2階が交互に点灯する演出、その全てが恐怖を駆り立てるシーンです。それでは笑うセールスマンのトラウマシーン1位の発表です。ランキング1位は、9話のプラットホームの女の素顔のシーンです。毎日同じ電車に乗るマスク美人に恋をしていた純一。そんな純一のためにモグロが2人の仲を取り持ってくれて、純一の部屋に女がやってきます。すると女はおもむろに服を脱ぎ出し、自分に恋してくれた純一に全てをさらけ出すのでした。そしてマスクを取ると、そこには美しい顔が現れるのでした。しかし女は整形手術に失敗してしまったのと言い、指で触ると顔が割れてしまい、本当の素顔が現れるのでした。笑うセールスマンでは最も有名なトラウマシーンと言えますね。ということで、笑うセールスマンのトラウマシーンのランキングでした。